印象分析を得意とするコミュニケーションメイクの創始者で5万人以上の顔を変えてきたトータルビューティーサロンを経営しながら自身も手話医師として活躍。それでは登場していただこう、平成の手話医師、手話医師ヒデ。こんにちは。で、一人一人のお顔をずっとね、見ながら、帰る時には顔が変わってるというふうにね、女優スイッチを入れて帰っていただけたらと思います。人の顔を褒めるっていうのは、しかもメイクだけで褒めるって大変だと思うんですね。何かこう仕事でもなんかうまくいく時のパターンとうまくいかん時のパターン、人生全て共通してると思うんですけど、何やと思いますかね。人を引きつけるような顔をしてるか、人を跳ね返すような顔をしてるかによって、運気も変わるってことですよね。大体ね、収入上がる時と下がる時って、下がる時は旗を苦にしてるような働き方をしてて、自分では頑張ってるの言うけど、結局周りに対しては一個も与えてないわけですよね。ということで、今日のメイクセミナーと全然関係ないように思いますが、実はその旗を楽にする働くメイクって考えたのがコミュニケーションメイクですよ。どういうことか、この顔で周りに花になるようにすればどうですかって話で、だったらアウトカーブにちょっと丸みを持たしましょう、で色をもうちょっと薄くしましょうっていう、こういうちょっと提案をコンピューターで書いて、もうこんなのがあったんです。1ヶ月でもう全然印象変わります。普段動画とかで配信するようなお仕事されてるんですけども、もうとにかく自然体で行きたいというんで眼鏡かけてこんな感じでやってたんですけど、でプロフィール写真撮った時こんな感じですね。で感じ変わってきたんです。これ前髪作って分かりますよね。こういうのもちょっと戦略的にやっていくと、ご自身でメイクしてから、これ自分でやってるんですよ。僕の今最終的な目標は、皆さんが3つのタイプのメイクができるとどんだけ幅が広がるかということをお知らせしているのがこの脇と軸なんです。で脳というのは安定化思考ってあるんで、違う今までのことが入ってくると振り子のように戻ろうというのが必ず入ってくる。で眉を仮に変えますよ、2倍の太さにしたとします。絶対気持ち悪いじゃない、いや気持ち悪いってなる、その時は。だけど周りから見たらそれがいいっていう、これお金好きでこういうふうにやっぱりお金持ちになりたいという人は、まず自分の見た目の印象、先には好印象になってにっこり笑う、この口角が上がる、こういうふうにしてると必ずお金を連れてくる、いわゆる人が寄ってくる。見る人の目を狂わせる5つの心理というのがあります。これも知っていただいてると思うんですが、聞いたことありますか、累観効果とかハロー効果とか。それなんでやってもうたかっていうと、分かれへんねんけど、そこまで意識してないでしょ。だけど今度これやったら人の顔見たなって見たら分かるんですよ。自分と比べて、あの人がそれが長いんかとか、で印象が強烈な人って言ってるでしょ、人の顔って見てて。でその人は必ずこのパーツが何かが違うんですよ。この上の幅、顔の中のパーツの比率がですね、 3等分するんですよ。これ1、2、3、ね、眉角どこからやらなかったらね。だけど最終的にはこれができるようになってもらいたい、これを全国的に広めたいというのが僕の夢です。上品な大人顔になるために3つの裏テクニックってあって、塗り分けをします。そうすると若返ります。でこのシートを、変えたことはあるということですけども、その癖が分かっているかどうか研究します。だからいっぱいこう振り切っていくメイクも覚えておいた上で、7割8割っていうところに収める、こういう方法も覚えておくとすごく楽です。ポン書きます。で山から今度1本描きます。これで大体眉のこのイメージができますね。この眉頭を描くときは眉頭が描かないように、ね、山からですよ、眉山から眉頭に向かっていくような。僕が練習するときは常にこうなんで、目があったらここやなと思ったらこうですよね、こうですよね、こうですよね、こうですね、こうやって左右をバランス取っていけるんです。この練習をしておかないと、ここもこれ小鼻でしょ、ここへ大体こう一緒にこう入ってくるんですよ。だから6割書いたらこっち書いてください。そしてバランスを取っていくんです。こ